私たちはスポーツマンシップにのっとり、正々堂々と一つのズルをして世界記録を破ることをここに誓います。うわ、でっけー。こんなねところを一人で使わせていただく日が来るとは。今回ですね、私が挑戦するのは十種競技です。チャンピオンに与えられる称号はキングオブアスリート。それが十種競技。走る、飛ぶ、投げる、陸上競技10種目を2日かけて行う究極のオールラウンダー決定戦。各競技の記録を得点に換算し、獲得した得点で競い合います。現在の世界記録保持者はフランス出身のケビン・マイヤー選手。その記録は9126点。この記録を破るべく寿司ラーメン陸が各競技で一つのズルを用いて挑みます。目標は世界記録が9126点なので、1種目あたり900点以上ちょっと叩き出したいなと。多分普通にやったら3点ぐらいなんですけど、ズルすることによって合計で1万点以上いけるかなと。遠っ、100m ってこんな遠い。ズルする前の素の状態でいかに記録を出せるかがポイントになってくるんで、ちょっと素の状態でもね負けないように記録を出していきたい。On your mark. Set. どっちもが痛い。前と後ろのどっちもが痛い。とある秘策を見つけてしまいまして、このズルを見つけてしまったならもう絶対いけんだろうという、もう地面動かしちゃう。もう地面動かしちゃう。こちら。日本中から人が走れそうなベルトコンベヤーをかき集めてまいりまして、およそ合計して50メートルぐらいになったんですよ。でですね、最後この辺でベルトコンベヤーがちょっと足んなくて止まってるんですけど、この辺はもう空中に逃げてね、思いっきり躊躇なくダイブして、この5メートルは一番早く通過してやろうと思います。さあ、寿司ラーメン陸が挑む10種競技の世界記録。実況は私河内貴弘がお伝えしてまいります。第1種目は 100m です。ベルトコンベヤーを使ったズルで10秒55を超えることはできるのか。Set. スタート。いい反応だ。自慢の脚力でどんどん加速していきます。速いぞと、ここでベルトコンベヤーに上がる坂道が急すぎたがちょっと失速。いやしかしベルトコンベヤーに乗った。速いぞ。これはずるいずるいずるい。速い。タイムは12秒50。いや、超気持ちよかった。あれさあ、リプレイをご覧いただきましょう。勢いよく飛び出していきましたスタートダッシュ。しかしここ猛スピードで回るベルトコンベヤーにかかるスロープでちょっと足が止まりました。明らかにもたついてしまっています。この坂道が鬼門となったか。
しかしベルトコンベヤーに乗ってからは速い。寿司ラーメン陸、己のポテンシャルを発揮して一気にスピードに乗りました。しかしこんな大掛かりなズルにもかかわらず、タイムは普通に走った時よりも遅い12秒50。ケビン・マイヤーとは2秒差ですが、ポイントでは450点もの差がついて大きく出遅れてしまいました。ものすごいスピードが出たんですよ。未来の足ってこんな感じなのかなってぐらいの、あんなに減速して逆にあの速さなら相当いってたんじゃないかなっていうか、飛んでっちゃってたかもしれないですけど400点足りないですので、この400点をどこかで取り返せるように宿敵さんがそこっすか遠っやば一回行かさせていただきたいと思います。しゃあどうい歩幅難しい。4m20 です。なるほど、もうこれはもうさっさとズルしましょう。想定しているズルっていうのはめちゃくちゃ追い風、めちゃくちゃ追い風。GoPro がはいってことでね、ズルラン会議をしていきたいと思います。すみません、よろしくお願いします。お願いします。今回普段できないようなことをやりたいということで、もうその道のスペシャリストたちを今回お呼びさせていただきました。走り幅跳びは風に乗ってビヨーンとこっちに飛んでいけたらいいなって思ってて、でこっからなんかでこう強烈な風をこうか、なんかこっちからのこうか、こっち向きにパラシュートをつけてあげて、人の正面向きにパラシュートみたいな風を受ける何かをつけてあげて引っ張り出してもらうみたいな。あ、それ楽しそうですね。ちょっとやってみないとわかんないなっていう気がします。これはもうやるしかないやつですね。走り幅跳びはこれで。走り幅跳びで使うのはこちら。巨大扇風機で思いっきり押してもらおうかなと。走ってって最後飛ぶ時にめちゃくちゃ追い風になれば、もう吹っ飛ばされる勢いで前に飛べるんじゃないのかなっていう。一個だけ心配なのがその助走がないんで、どんな感じになるかちょっとやってみなきゃ分かんない。神頼み。第2種目は走り幅跳びです。ケビン・マイヤー選手の記録は7メートル80センチ。果たして巨大扇風機とパラシュートを駆使したズルでどんな大ジャンプを見せてくれるのでしょうか。なお巨大扇風機の風速は台風と同じレベルの秒速40メートル。そしてどこに飛ばされてもいいようにマットは37枚準備されました。それをスタッフが必死に抑える中、いよいよ1回目の挑戦です。さあ巨大扇風機が回転を始めました。どんどん回っていく。そしてパラシュートが膨らんで風を捕まえて、ここでジャンプ。飛んだか、どうだ、飛ばされたのか。浮いた感じはあった。そこか。2m25 です。これほどの大掛かりなズルにもかかわらず記録は2メートル25センチ。まさかの1ポイントにとどまりました。普通に飛んだ方が断然良かったのではないかという声も聞こえますが、非常に残念な結果です。さあ2回目で挽回できるのでしょうか。2回目いきます。じゃあ来いよ。さあ今度は風をつかめるか。低い体勢から飛んだ。伸びた。どうだ、いいぞ。あったマットに止まった。おめちょっと待って。
安全面最高ですね。おかしいな。さあ2回目は風をしっかりと捕まえた大きなジャンプでしたが、ケビン・マイヤーの記録には全く届きませんでした。最後はマットを押し出すような形、準備しておいて本当に助かりました。さあ3回目はどうなるのか。さあ大きく風を放ったパラシュート、ビッグアイク飛んだ。これはいいジャンプ。これほどの数のマットが敷かれているにもかかわらず地面に打ちつけられてしまうという、まさかのズルが裏目に出てしまった格好です。それでも本人はこの笑顔、大丈夫です。そして記録は全く伸びませんでした。やってるうちになんか変なものに慣れていくというか、よく動けるんですよね。それがなんか人間の不思議なところだなっていう。だからあれをガチで1年間練習したら20メートルぐらいいけんじゃないかっていう。まあどうあがいても4メートル5メートルあれ4メートル5センチ。大規模な装置で挑んだ2種目でしたが、期待通りとはいかず低い点数となってしまいました。これ以上離されると苦しいぞ。こっからはみ出ないようにしなきゃいけないってことですもんね。結構思ったよりちっちゃい。やったことなさすぎる動きなんで、ちょっと一回アップだけ言い換えさせていただきたいと思います。失礼します。オラーイダメだ、絶対無理やこれは。希望ノルマを言っていいですか。はい。で相手がここ850点で、はいはいはい、本当は2000点ぐらい取りたいんですけど。2000点ですか。最低でもはい1000点を下回るのはやめていただきたい。かしこまりました。すいません、おはようございます。これに関しては相手の気持ちになってみようと思いまして、砲丸の気持ちになってみて、砲丸の気持ちになってみて、砲丸がどういった状況なら一番嬉しく飛んでいけるか、一番自分が一番飛べると思ってるのは何なのか砲丸にいっぱい聞いてみたんですよ。そしたらちょっととある答えが返ってきまして。なるほど。強力なゴムに吊るされたカップに砲丸をセット。そのカップをつかむ寿司ラーメン陸の体をウインチで後方に引っ張り、ゴムの反動で砲丸を飛ばすという、いわば巨大なパチンコ装置で挑みます。もともと砲丸って砲丸投げ機みたいなのでスパーンって投げられて敵地の城にボッコンボッコン当てられてたはずなんでね、その記憶が今多分すごい蘇っていってると思います、砲丸君も。ということで題して砲丸の懐かしい過去とともにという装置になっております。第3種目砲丸投げはまさかの砲丸の過去に寄り添ったズルとなりました。さあ注目の1投目です。3倍 OK。 ウインチにゆっくりと引っ張られながらサークルの中で準備完了。反動をつけて、あっしゃー、画面から飛び出る見事な放物線だ。めっちゃ飛んだ。超軽々飛んでった。もう一度見てみましょう。ものすごい勢いで砲丸が飛び出した。その飛びっぷりに装置を作ったスタッフも思わずのガッツポーズです。さあその1投目の記録は24メーター85。イエーイやったー、記録で1404点。
やったバカみたいな数字出たじゃあ2投目よろしくお願いします。さらに記録を伸ばすことができるか、期待の2投目です。じゃあカモン。1回目でコツをつかんだのか、引っ張られながらもしっかりとタイミングを測っています。いったー、いい角度で上がった。埋まったあれ埋まったこれは1投目を大きく上回る大記録が飛び出したようです。スタッフもご覧の表情。埋まったその凄まじさは地面にめり込んだ砲丸が物語っています。さあ記録はどうだ。27メーター82。やったー。これなんてやったー。1592点。すごい凄まじい挽回。最初の 100m で僕めっちゃいけると思ってたんですよ。それが全然いかなかった時にやべえって絶望を覚えていたところ、2回目の幅跳びであんなにでかい装置使って200点しか取れなかった時はマジでやばいなって思ってたんですよ。ここで一気にその1600点叩き出すような時は下がりきってたモチベーションというか不安感を一気に解消させてくれました。うまくいきさえすればズルはマジで強くて、ズルにも技術があるんだなと。そうですね。ありがとうございます。いやー気持ちよかったよ。昔思い出すな。俺もね、いや昔は毎日こんなこと。じゃあまずは1m。1m30いきます。よし。1m40cmいきます。よいしょ。やったやったー。145cmいきます。いった1m50いきます。いやーこれは無理こちらが世界記録ですね。やっばすごー。とっておきの秘策を今回も用意していますんで、かっこよく忍者みたいにこう行きたいですね。もう余裕を持って足から着地してやりたいですね。じゃあお願いします屈強なマッチョにぶん投げてもらうということですね。屈強なマッチョにぶん投げてもらうということですね。思いっきりこう踏み切った時にマッチョ集団にオラーって投げてもらえば相当飛べるんじゃないのかな。第4種目は走り高跳びです。大掛かりなこれまでとは一転してなんともアナログなズルで勝負します。そしてよほどの自信があるのか、ケビン・マイヤー選手の記録 2m5cm から挑戦します。果たして3人のマッチョにどのように投げられるのか、寿司ラーメン陸注目の1回目です。いくぞー、ここで稼ぐぞー。ピーンと張り詰めた空気の中、助走の距離を取りました寿司ラーメン陸。今スタート。ここでマッチョがフレームイン。せーよいしょ、飛んだー。2mを軽々と超えてみせました。これはずるい。やったーやったーマッチョに支えられた状態からの見事なジャンプ。ケビン・マイヤー選手の記録にあっさりと肩を並べてみせました。人力だからこそのいいポイントがありまして、一言で無限に変形できるんですよ、マッチョさんたちが。頭脳戦、一見肉弾戦に見えて頭脳戦になってくるんで。続いては一気にバーの高さを上げました。走り高跳び単独競技での世界記録 2m45cm です。さあスタート。スムーズな助走からの軽々と飛んだ。そりゃそうだ。嬉し
しいずるいずるいな。まだ自分の体感的にはこの辺にバーがある感じなんですよ。何センチいけんだろうって。これがそもそもそんな上がるのか。あ、これあと5センチしか上がんないですじゃあこれのマックスでお願いしますノーミスですからね、なんつったってすごいですね。不安定。不安定行くぞ。さあこれを超えれば前人未到の記録。緊張の瞬間です。じゃあ行きます。さあ助走がスタート。流れるようなポジショニング、体勢が整った。どうだ、超えた超えたノーミスで限界超えたぞ。設定できる限界の高さをズルで見事達成。しかも寿司ラーメン陸の最高到達点は推定3メートル。例えるならば地上から2階の部屋に難なく入れてしまうほどの跳躍です。マッチョの力に頼りきる大成功のズルでした。あんなに飛ぶのかっていうぐらいうまくいきまして、なんなら測定不可能の領域までビヨーンと自分が言ってたんで、もうこれはもうしてやったりです。素晴らしいズルだった我ながら皆さんありがとうございました頼もしい砲丸投げ、そして走り高跳びで大きく挽回し、ケビン・マイヤー選手との差はわずか59点。続いては1日目最後の種目です。でかっ見ての通りね、もう想像を絶するぐらい遠いんですよ。いきなりね、ずるいんですけどいきなりズルさせていただきたいなと思います。極力ズルしたいなってこれに関しては思いまして、考えに考えた末転んじゃえばいいんだなって思いまして、転んじゃえばいいんだよ。思いっきり走ってる途中に転んで転ぶ分にはまあセーフじゃないですか。でその転んだ自分がもう転び続ける、転んで滑ったその勢いがずっと最後まで続いていけば、まあ、最初に走った勢いをもし殺さずにいられたらね、相当な記録が出るじゃないですか。転んでる最中の自分のコントロールをいかにするかがちょっと重要になってくるかなと。もう何言ってるかわけが分かんないですけど頑張りたいと思います。さあ1日目最後の種目 400m、 1分は切りたい、そう語った寿司ラーメン陸。果たしてどんなズルで挑むのか。さあスタートと同時に転んだ。いやしかしこれはスケボーでしょうか。しかしただのスケボーではありません。おそらく電動だと推測されます。競技の方は続行されていく。カーブもスムーズに曲がっていきます。一定のスピードで難なく進んでいく寿司ラーメン陸。ここでスピードも上がってきたか。そしていよいよ最終コーナー、ここも難なくクリアしてホームストレッチに入ってきました。汗一つかかず今まさにゴールイン。タイムは55秒61。目標は超えられましたが、気になるのは体の下にあるスケボー。どう見ても転んだようには見えませんでしたが、ギリギリ1分切れるか切れないかなと思ってます。そっから5秒切れた時の嬉しさといったらもうそこで転んどいてよかったな。あれじゃスケボー乗ってたわけではない。あ、いや乗ってないです。本当にあれだけはちょっと上から見ていただければこれは果たして何点なんでしょうか。おい569点。いやまあでも転んでこのタイムですから、ケビンさんもね、おおお前すげえ、お前転んでなかったらお前化け物だぞって
言ってくれてると思います。いやー嬉しいみんなが逃げていく逃げていくみんなが1日目寿司ラーメン陸の結果はご覧の通りとなりました。世界記録保持者ケビン・マイヤー選手との差は379点。2日目で怒涛の追い上げとなるか。世界記録保持者相手にギリギリしがみついていってる感がまだ背中は遠くなってない感じがあって、何かいけばいけるんじゃないかなっていう感じがしてました。明日という明日は今までのがずるくなく見えるぐらいにずるいです。さあ行くぞーい。待って待って待って、熱っ。俺いい。おやすみ。